皆さんおはこんばんにちは。今日はマイクラで作ったコウマカンを紹介するね。ここがお姉様の部屋だね。ベッドしか置いてないってうぷ主どういうこと？いや、レミリアの部屋ってどんなもの置けばいいのかなって考えたんだけど思いつかなくて。せめて棚くらい置いてやれよ。ここは東方奇想天で使われた魔法陣の部屋だね。一応、明かりの明暗はできるみたいだけど。案の定、あんまり意味がないね。この先がパチュリーの図書館だね。ここはそれなりに物を置いたりしてるんだね。まあ、ここは他の部屋の10倍以上時間がかかってるからね。この先がフランの部屋だね。なんでここまで広さ確保しといてベッドだけなんだよ。レミリアの部屋と同じ理由。なら部屋小さく作れよ。これは何のために作ったの？なんとなく、魔女って言ったら魔導書の実験をする場所を持ってそうだなって思ったから作っただけだよ。そういえば2階にもう一つ階段があったけどあれは何なの？あれは屋根裏部屋に行くための階段だよ。じゃあ、そっちも紹介しないとね。え、でもあそこなんもないよ。手抜きオツ。本当に何もないね。いや、だからそう言ったじゃん。うぷ主怒れる立場じゃないからね。最後に外に出て閉めようか。そうだね。ご視聴ありがとうございました。